藤島稲穂連の皆さんです。年齢層の厚いチームですが、とても仲のいいチームです。それぞれができる動きをやればいい。大切なのは楽しむこと。これが稲穂のコンセプトです。初めてさんでもうちのチームならスムーズに溶け込めると思います。よさこいやってみたい方、踊り子ではなくても何かやってみたい方、ぜひお声掛けください。今年は昨年踊りきれなかったよさこい富山の振り返れば腰を踊ります。皆様応援よろしくお願いします。それでは藤島稲穂連の皆さん、どうぞ。